お前なるほど。じゃあやっぱなシルバーで一日ずっと出てる方が健康になるな。猫になってるよりな。混ざってるわ。これをスコップでそこ入れてな、できるだけそこ用が入るけど、そこら中はもう埋められる。もう地道に行くしかないわ。